3時の前に集合をお願いいたします。また団体の前の席の方にご着席を。本日は福山地車入婚式並びに式典に早朝よりお集まりいただきまして誠にありがとうございます。誠に申し訳ございませんけれども、式典中は携帯電話につきましてはマナーモードに設定をお願いします。それでは早速でありますが、ただいまより櫛山町会内車入婚式を行います。西郡神社吉宮司お願いいたします。
ヶ丘町会。神社予算会。水利組合。本田林教育長。法人会。消防団。地車保存会。少年会。車会。青年団。滋山子ども会。デッセン。
真の儀、皆さん、お見せ願います。以上をもちまして、石山町、今、入校式を終了します。ありがとうございました。はじめに、各団体の方からご挨拶を頂戴したいと思います。まずはじめに、石山町会会長からご挨拶をいただきたいと思います。町会長、よろしくお願いします。おはようございます。福山町会の役員の坂本です。今日は入婚式ということで、多数の方を参加していただきまして、誠にありがとうございます。で、また平成から令和という時代に入ってまいりまして、今日は5月6日、非常にいい日だと思います。今日はまたあと栄光に入ると思いますけども、教会としては安全と皆の怪我のないようにやっていただきたい教会からのお願いです。よろしくお願いします。ありがとうございました。続きまして、藤井ヶ丘町会の町会長様よりご挨拶をいただきます。今紹介いただきました藤井岡町会長の片山でございます。本日はこのような地車入婚式にお招きいただきまして誠にありがとうございます。この度は地車このだんじりのリニューアルにあたりまして、神様はじめ地車保存会の皆様方、また関係の皆様方には大変ご尽力いただきましたことを、聖ヶ丘町会からも深く感謝申し上げる次第でございます。今年の秋祭りはこのリニューアルされた安全な断食によりまして楽しい秋祭りを迎えることができ、櫛山町会、聖ヶ丘町会の親睦が一層深まるものと思っておりますので、今後ともよろしくお願いいたします。本日は誠におめでとうございます。大変ありがとうございました。続きまして、
伏山神社奉賛会の会長様よりご挨拶を頂戴いたします。よろしくお願いします。一番どんなやつ？奉賛会会長の岡本と申します。よろしくお願いします。本日は入婚式おめでとうございます。私がちょっと話長いのか分かりませんけども、私が小学校の6年生のだんじりはありませんでした。ちょっと前の伊勢湾大水がかと思います。それで、小屋ごとだんじりが倒れて、その時点で亡くなりました。で、飾り物と太鼓だけが残ったというふうに聞いております。その時の小学生、やっぱりだんじりがないということで、私らの時は、6年生がリーダーになって、第8車の車輪の上の4か所にラテ足で柱を作りました。でそこに幕を張って、残った太鼓で、適当にどんたかどんたかやってたという時代がありました。そして、お花もいただくんですけども、お花は要するに子どもたち、参加してくれた子どもたちに、配分したわけです。1円単位。だから山本酒店の翔ちゃんっていうんですけども、翔ちゃんのところでね、子どもが1円単位まで両替してもらって、そして、全員に配ったのを覚えています。でそれから私は高校の教師になりまして、だんじり行って、高校生が酒の取ったらちょっとまずいなということで、もう一切だんじりはタッチできなくて、そして今日初めてまじまじとだんじりを見ていただきました。非常に素晴らしいだんじりだと思います。これなってんだと思いながら見させていただきました。このだんじりですけども、新たに締め直しを行いまして、また輝きを取り戻しております。でこのだんじりを子供の代、孫の代、ひ孫の代、やさごの代というふうに、代々と伝えていけたらと思います。本日は非常に、ありがとうございました。ありがとうございました。最後に、伏山地車保存会の会長よりご挨拶させていただきます。保存会から一言お礼を申し上げます。この度は皆様のご協力のおかげをもちまして無事締め直しを行うことができました。これもひとえに教会の皆様並びに各種団体の皆様のご協力のおかげを思っております。厚くお礼を申し上げます。ありがとうございます。この地車は伏山町所有の地車では3代目になりまして、平成14年に新調されてから今年で早17年が経ちます。時の経つのは早いもので、年数とともに次第に劣化や視聴箇所が目立つようになり、安全栄光を伴うためには根本的な修理が必要でないかという声が高まり、話し合いを、重ねた結果、見直しを行うことになりました。このように、リフレッシュされた車は新調時の、形を、取り戻すことができました。この状態を後世に受け渡すように大切に使うことにしていきたいと思います。最後に締め直しに作業にご尽力いただきました大新工務店様にも厚く御礼申し上げます。
簡単ではございますが、保存会からの挨拶に変えさせていただきます。どうも皆様、今日はありがとうございました。ありがとうございました。各団体の方様には、大変心温まる言葉をいただきました。ありがとうございました。続きまして、櫛山のだんじりの修復、また締め直しに、大変ご尽力をいただきました大新工務店様に感謝状を贈呈してまいりたいと思います。大新工務店様団長までお願いいたします。皆さんお願いいたします。感謝状株式会社大新工務店との記者はこの度の地車修復にあたり町民の熱い思いを真摯に受け止め長年培われた匠の技を痛みなく発揮し櫛山地車の修復作業を見事に完成されました。本日ここに入婚式を迎えるにあたり記者の技と熱意に敬意を表し感謝状を贈呈いたします。令和元年5月6日櫛山地車保存会ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん大新工務店さんに感謝の意を込めまして、再度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。それでは鏡開きを行ってまいりたいと思います。壇上に上がっていただいている方、櫛山町会会長、聖ヶ丘町会会長、宝山会会長、水利組合長、十村会会長、青年団団長、保存会会長、壇上の方に、よろしくお願いいたします。ご準備の方お願いいたします。大新工務店さん、これお願いします。お願いします。ちょっと声がよいしょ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 でお願いします。いきますか。よろしいですか。いきますよ。よいしょよいしょよいしょ。ありがとうございました。すみません、乾杯の方させていただきます。
今からご記の方をよろしくお願いいたします。乾杯のご発声につきましては、大阪会会長の中村会長に行っていただきます。お願いいたします。この素晴らしいだんじりを福山の大人も子供も一丸となって守っていきましょう。そして、関係者の皆様のご賛同をお願いします。今日はください。乾杯。どうもありがとうございました。木車会会長、木車会会長、前お願いします。ほんまに今から始めますんで、老人会の皆さんとか、前にお願いいたします。子供の皆さん、準備よろしいですか。それでは内訳を開けます。シェーはい、すいません。皆さん、ご協力ありがとうございました。3万個用意したらもちろんなくなりました。皆さん、いつもいきましたでしょうか。びっくりした。